いつもありがとうございます。ニニニットです。すっかり、ご無沙汰になってしまってました。このニットバッグです、モチーフつなぎのニットバッグですね。棒針レッスン。こちらの、アラン模様の模様とこのガーターの部分はもうすでに終わってまして、今日はこれからのシーズンね、いろいろ何かと役に立つレース模様をやりたいと思います。で、今日は、この模様です。こう外側に2目一度が立って、こう掛け目がずれていってから、今度中側に2目一度が立って、中の方に掛け目がずれていくっていうこういう模様ですね。それで編み図がこちらです。こういう編み図です。作り目をして1、2、3と3段編みます。この模様の中以外は外側はすべて裏目になります。はい、こちらをやってみたいと思います。まず作り目からですけれども、これまでと一緒で21目です。それで、両サイド端の、両端表裏裏で滑って表で編む2段置きの表目、両サイドに3目ずつ6目を取ってあるので模様部分は15目になります。ですから8番目、この模様の15目のうち8番目が中心になりますね。こういう形です。ではやっていきたいと思います。アングルいいでしょうか。4、5、20、21目です。ちょっと端が長く残りすぎた。はい、で1段目が裏側になりますね。で表を基準に端の目は表を編みます。そして裏からは表編み、そして糸を手前にして滑って表でだけ編む表目です。でここはすべて裏です。1、2、3、4、5、糸が割れちゃいますね。6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、この15目がレース模様の部分です。で糸を手前にして表でだけ編む表目。あら、ちょっと待ってください。もう一つだ。14、15で手前にして滑ります。で表を基準にして考えます。もうちょっとこっちですね。アングル大丈夫だろうか。で端表です。そして裏表、これ裏で滑った大きい表目です。ここは中の15目は裏目を編みます。これでが裏で滑った大きい表目、裏表、裏は1段目と全く一緒ですね。裏表裏と3段編めました。それではここから表裏表
2段置きの表ですね、大きい表目で、ここから1,2,3,4,5 ときたら左上2目一度のかけ目です。でセンターの目でかけ目、右上2目一度で 1,2,3,4,5 と裏になります。でここからこの中は表目ですので気をつけてください。1,2,3,4,5外側に2目一度が立ちます。左側から針を入れて2目一緒に編む、左上2目一度で、その日左隣にかけ目、そしてここはセンター表目に変わります。そしてまた表かけ目をして、かけ目が右側の時は右上2目一度、もう一回やりますね。かけ目の編む方向から左側から1目をすくって1目編んで、移した目を編んだ目にかぶせます。これが右上2目一度です。で裏目5つ、2,3,4,5、表裏表で、この裏は今2目一度とかけ目、センターかけ目2目一度、これは表編みになるので裏からは裏を編みます。端は表裏手前にして滑る。で裏目5つ、裏からは表目ですね。4,5で次が4段目で作った2目一度かけ目、中心の目かけ目2目一度、表目が5つできます。で裏目が5つ、3,4,5、これで15目ですね。で糸手前にして2段置きに編む表目、そして裏、裏からは表、そして表、裏からは裏目を編みます。で次6段目ですね。表裏表で、裏目を5つ編んで2目一度をしましたけれども、次は裏目を4つ編みます。1,2,3,4と編んで、この前の表で作った2目一度の目と5つ目の裏目を左側から針を入れて左上2目一度、そしてかけ目で2段下で作ったかけ目、センターでかけ目で右上2目一度です。左側から編まずに取って1つ編んでかぶせます。で裏目4つ、2,3,4、表裏表、裏目が両サイド4つ、後ろから編む時4つだけ裏目で、中は表目、裏からは裏目を編むようになります。次表裏表、今度4つだった裏目が3つに減って2目一度に吸収されていきます。1,2,3、裏目と表目、左から2目一緒に編んでかけ目、これでかけ目が3つできたことになります。でセンター、1,2,3
3つ目のかけ目で、ここは右上2目一度、最初の目を左側から編まずに取って裏目1つを編んで表目で編んでかぶせる。で、裏目が3つに減りました。で、裏はこの裏目3つ以外の両サイド裏目3つ以外の模様の部分は裏からは裏目、表目、表から見て表目を編みますね。はい、次裏目3目が2目に減って、また2目一度とかけ目が両サイドずれていきます。この端に裏目が1つ残るまで同じ編み方を繰り返していきます。はい、こちら裏目が1つ残って2目一度が外側に来る12段目を編んで裏を編み終わりました。 次は裏目1つを編んでからかけ目の今度逆転します。中側に右上2目1度、かけ目が右に来るので右上2目1度、そしてずっと表を編んでいって左上2目1度のかけ目で裏目が1つです。ここからは中へ中へと入っていきます。表、裏、裏でスベット表目で裏目です。裏を編んだらすぐかけ目です。で、かけ目が右側に来るので右上2目1度、左から1目を取って次を編んで取った目をかぶせます。そして中の、もう中は表目を編みます。ここで表表裏ときました。この2つの表目を左側から取って左上2目1度の左側にかけ目です。そして裏目が1つで、表裏、表裏はかけ目からはと、かけ目とかけ目の中は表目を編みます。裏です。表、裏、手前にして滑る。で、裏目1つ、あとは2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14のかけ目までが表目で、裏目1つ、裏からは表目ですね。で、手前にして滑って裏、表、はい、次が
次は、この表目が裏に裏に一目変わります。そして掛け目の右側に掛け目ですので右上二目一度、こういうふうに変わってきます。で1、2、3、4、5、6、7でこの掛け目の手前二目、左上二目一度の掛け目です。で裏に変わっていきます。裏目が二つになりました。裏は、表に準じて編んでいきます。掛け目から掛け目までが表目なので裏では裏を編みます。1、2と掛け目を作ったので18段目ですね。18段目、25段のうちの18段目の表です。裏目がこの裏で表をしたこの前の掛け目、ここで裏目に変わるので裏目が3つになりました。でまた掛け目、右上二目一度、編まずに滑った目をかぶせますね。1、2、3、4、両サイド、1、2、3ですので両サイド6目で中9目です。掛け目を入れて1、2、3、4、5、6、7、8番目が左上2目一度になります。2目を左側から いっぺんに編んで左上2目一度、そして掛け目で裏目3つです。こちらもこの段で作った掛け目から掛け目が裏では裏目を編んで表から表編みになるようにします。両サイド裏目が4目になりました。裏です。掛け目まで裏では裏目で裏目が1、2、3、4滑って裏表
3、4、この前のかけ目がここで表側で裏目に変わって、またかけ目を作って右上2目一度、右にかけ目が来るときは右上2目一度です。でセンターの目、そしてこの2目左上2目一度、左側から針を入れて2目一緒に編んでかけ目で、裏目がここ裏目に変わりますね。裏目が1、2、3、4、5目になりました。同じくかけ目からかけ目だけ裏側で表目になるので裏目を編むことになります。できたばかりのかけ目からかけ目までですね。はい、表目です。これもこの裏で表目にしたこのかけ目をののが裏に入って残り3目になりますね。これ両サイドにかけ目が来て3目一度になります。中心の立つ3目一度です。表裏裏で滑った大きい表目で1、2、3、4、5、この前の表で作ったで裏で表目裏目を編んで表目になってるこのかけ目も裏目に入ってきます。6でかけ目です。そして中心の立つ3目一度、最初の2目を左側から針を通して抜きます。そして3目目を編んで取った2目を一緒に編んだ3目目にかぶせます。これ中心の立つ3目一度でかけ目で、ここからは裏目です。ここの2段おきに編んだ大きい表目を数えると24、24、20、24ときてます。もうこの次の裏で終わりですね。で表で伏せ止めをします。で次はこの3両サイドの3目以外は全部裏目を編みます。裏目にします。ですから裏からは表目ですね。最後の段です。表裏手前にして滑る。ここから15目裏目です。4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、待ってください、滑って5、10、14、15ですね。で手前にして滑って裏表裏からは逆です。はい、これで伏せ止めです。最初は編んで最初に編んだのを編んだ目にかぶせる、編んでかぶせる、編んでかぶせる、きつくもなく緩くもなく編んでかぶせる、こういう形で全ての目を伏せ止めにします。はい、最後です、はい、かぶせましたらこの部分ハサミで切ってこのループに端の糸を通して縛ります。はい、一つ目のレースのモチーフが出来上がりました。こういうふうに
最初こういうふうに外側に2目一度の列ができて、今度中側に2目一度の列ができていくっていう形で、このひし形のダイヤモンドの模様ができますね。はい、1回目以上です。レース1回目ですね。以上です。